楽しいムーミン一家。前回まではみんなでピクニックに行って船を見つけて海に乗り出すというところまで読みました。では続きを読みます。素晴らしい日でした。お日様には金色のもやがかかっていましたから、完全な晴れとは言えなかったでしょうけれどね。冒険号は真っ白い帆を張って、素晴らしい速力で沖を目指しました。波は船べりをたたき、風は歌いました。舳先の周りではお姫様の人魚や男の人魚がダンスをし、空では白い大きな海鳥が輪を描いて飛び違いました。スニフは一本の綱に6つの小さいボートを数珠つなぎにつなぎました。こうして全艦隊が冒険号の後について進んでいきました。舵を取るのはムーミンパパでした。ムーミンママはじっと座ってこっくりこっくりしていました。ママの周りがこれほど静かなのはめったにないことでしたから。どこへ行くの?とスノークが聞きました。島へ行ってね。私まだ一度も小さい島へ行ったことがないんですもの。スノークのお嬢さんがこう言って頼みました。いいとも、島が見つかり次第そこに上陸するとしよう。とムーミンパパが答えました。ムーミンとロールは、舳先の一番先に座って、波頭を見つめていました。緑色をした海の底を覗いたり、船の舳先が白い泡を蹴立てて進んでいくのを見たりしているのは、全く素晴らしいことでした。思わずムーミンとロールは叫びました。進め進め、僕たちは島へ行くんだぞピッポー。ずっと沖の方にニョロニョロの島が暗礁や岩に囲まれてひっそりと横たわっていました。一年に一度、ニョロニョロという小さいお化けたちが世界中を嵐に出かける前にこの島に集まるのです。ニョロニョロたちは世界のあらゆる方角からその小さい白い真面目腐ったのっぺらぼうの顔をして黙りこくって集まってきます。と言って、どうしてニョロニョロたちが毎年こんな集まりを持つのか、それを説明するのは難しいのです。何しろあの小さいお化けは口を聞くこともできないし、耳も聞こえず遠い遠い旅をしてこの島にやってくるより他に何の目的も持っていないからです。多分ニョロニョロたちはゆっくりとくつろいで休んだり友達と会ったりすることができるこの島が気に入っているのでしょう。毎年の会合はいつも6月に行われます。そんなわけで、ムーミン一家とニョロニョロたちとはちょうど同じ頃にこの離れ島に着いたのでした。島は白い波頭に取り巻かれ、青々した木をいただいて、まるでお祭りのために着飾っているみたいに美しく荒々しく、海からそそり立っていました。行く手に島が見えるぞ。こうムーミントロールが怒鳴ると、みんなは手すりから身を乗り出して、そちらを眺めました。砂浜も見えるわ。とスノークのお嬢さんが叫びました。立派な船着き場もあるな。こう言って、ムーミンパパはそこらに散らばった岩の間を抜けて、巧みに陸の方へ舵を取りました。まもなく冒険号は
砂地に深く乗りつけました。ムーミントロールはモヤイ綱を握って陸をめがけて水に飛び込みました。浜辺はたちまち活気であふれました。ムーミンママはいくつも石を引っ張ってきてパンケーキを温めるかまどを築きました。それから材木を並べてその上にテーブル掛けを広げ、風に吹き飛ばされないように四隅に小石を乗せました。それからみんなのお皿を取り出すやら、岩陰の湿った砂の中にバター入れをうずめるやら、最後にはテーブルの真ん中に浜かんざしの花束を飾りました。何もかも用意ができた時にムーミントロールが聞きました。お手伝いすることない？あなたたちは島を探検すればいいのよ。こうムーミンママは言いました。子供たちが何をしたがっているかよく知っていたのです。どういう島に上陸したのか、それを知ることが肝心よ。危険があるかもしれないもの、そうでしょ？わかったよ。こう言ってムーミントロールはスノークの兄弟とスニフを連れて南の海岸へ出かけました。一方、一人で探検するのが好きなスナフキンは北に向かって行きました。ヘムレンさんは小さいスコップと緑色の胴乱と虫眼鏡を持って林の中へ入っていきました。まだ誰も発見したことのない珍しい植物が見つかるかもしれないと考えたのです。その間にムーミンパパは岩の上に腰掛けて魚釣りにかかりました。お日様はゆっくりと沈んでいき、金色のもやが海の上を包みました。島の真ん中には花盛りの藪に囲まれて青々した草に覆われた平らな空き地がありました。ここでニョロニョロたちは年に一回夏至の日に集まって秘密の会合をするのです。もうおよそ300匹がそこに集まっていました。あとまだ少なくとも400匹ぐらいは来るはずです。みんなは空き地の真ん中に青く塗った高い柱を建てました。その柱には気圧計がかけてあります。ニョロニョロたちはお互いに気取って挨拶しながら草の上をひっそりと滑っていっては、気圧計のそばを通るたびに深くお辞儀をするのでした。ニョロニョロたちがこんなことをしている間に、ヘムレンさんは珍しい花がたくさんあるのに夢中になって林の中をぶらついていました。どの花もムーミン谷には生えているのとは似ていません。いや、大違いです。ガラスでできているみたいに重たい銀色の花房や、王様の冠みたいな暗黄色の大きい花や、空の色そっくりの青いバラ。でもヘムレンさんは花の美しさにはあまり気を止めませんでした。何しろおしべや葉っぱの数を数えるのに忙しかったからです。そしてこんなことばかりつぶやいていました。これでわしの標本は219になったぞ。思いもかけずヘムレンさんはニョロニョロたちの集まる場所にぶつかりました。しかも珍しい植物に見とれて歩いていたあまり、どんどんその中へ入っていってしまったのです。そんなわけでドスンと青い柱にぶつかって、初めて目を上げてみてびっくり仰天しました。こんなにたくさんのニョロニョロを見たのは
生まれて初めてでした。みんなはあちこちに固まって、その青白い小さい目でヘムレンさんをじっと見つめています。あいつらは怒っているんじゃないかな。一人一人は小さいけれど、何しろ恐ろしくたくさんいるぞ。こうヘムレンさんは心の中で思いました。それからピカピカ光っているマホガニー製の大きい気圧計を見上げました。気圧計は雨と風と出ていました。これはおかしいなと、お日様を見上げながらヘムレンさんはつぶやきました。そして気圧計をトントンと叩いてやると、針はちょっぴり下がりました。途端にニョロニョロたちは不気味なざわめきを立てて、一足前ににじり出ました。ヘムレンさんはびっくりして言いました。安心よし安心よし、君たちの気圧計を取りはしないよ。しかしニョロニョロたちはヘムレンさんの言葉には耳を貸しません。ざわざわさらさらと音を立てながら手をふりふり、じりじりとこちらに近づいてきます。ヘムレンさんはもう気が気ではありません。一生懸命に逃げるチャンスを狙いました。しかしニョロニョロたちは壁のようにぎっしりとヘムレンさんを取り巻いて、いよいよじりじりと近づいてきます。しかも林の間からはなおもたくさんのニョロニョロがじっとこちらをにらみながら、足音も立てずにこちらへ近づいてきます。あっちへ行け、し、し、とヘムレンさんは必死で怒鳴りました。しかしみんなはいよいよ近づいてくるばかりです。押し黙ったままで、途端にヘムレンさんはスカートをつまみ上げて、いきなり青い柱によじ登り出しました。柱はぬるぬるしていて滑りました。でも恐怖に駆り立てられて、普段は育児なしのヘムレンさんもおよそヘムレンさんらしくないクソ力を出しました。とうとう柱のてっぺんまで登って、気圧計をつかんだのです。ニョロニョロたちは今や柱の下まで詰め寄ってきて、ヘムレンさんが柱から降りてくるのを待ち構えていました。空き地全体が一枚の白い絨毯になったようにニョロニョロで渦巻っていました。今柱から落っこちたらどうなることだろう。こう考えるとヘムレンさんはゾッとしました。思わずヘムレンさんはありったけの声で叫びました。助けてくれ、助けて、助けて。しかし林はシーンとしています。もう最後です。ヘムレンさんは2本の指を口にくわえて高く吹き鳴らしました。3度は短く、3度は長く、そしてまた3度短く、 SOS です。浜辺をぶらついていた砂ふきんがヘムレンさんの SOS を聞きつけました。砂ふきんは頭を上げて耳をすましました。やがて音のした方角がわかると助けに突進しました。音はいよいよはっきりと聞こえてきます。砂ふきんはもうすぐ近くだとわかると用心深く腹ばいになって進みました。やがて木の間がいくらか明るくなったと思うと、林の中の空き地とニョロニョロの群れと柱のてっぺんにしがみついているヘムレンさんとが見えました。これは恐ろしいことになっている。
砂ふきんは心の中でつぶやきましたが、ふと思いついて大きな声でヘムレンさんに呼びかけました。へい、どうしてあんたはおとなしいニョロニョロをこんなに怒らしたの？かわいそうなヘムレンさんはうめくように言いました。わしゃただやつらの気圧計をたたいただけだよ。そしたら気圧計が下がったんじゃ。どうかその気味悪いお化けどもを追っ払ってくれんか、スナフキン。ちょっと考えさせてください、とスナフキンは言いました。ニョロニョロたちは耳がないので、こうした会話も少しも聞こえないのです。しばらくするとヘムレンさんは叫びました。大急ぎで考えてくれよ、スナフキン。わしはもうずるずる滑り落ちていくんじゃ。ねえ、あなたは野ネズミが庭に出てきた時のことを覚えていますか？ムーミンパパは地面にたくさん穴を掘って風車をそこに据え付けましたね。風車が回り出すと地面がひどく震えたもので、野ネズミたちは怯えて逃げていったでしょう。こうスナフキンは言いました。君の話はいつでも面白いよ。しかしそれがわしの今の苦しい立場とどういう関係があるんじゃ。それがちっともわからんよ、とヘムレンさんは苦々しく言いました。するとスナフキンは言いました。とても関係があるんですよ。あなたにはわからないんですか？ニョロニョロたちはしゃべることも聞くこともできないし、目だってよく見えないんです。ところが感じるのだけは素晴らしく敏感なんです。一つ柱を前後に揺すってごらんなさい。やつらは地面の動きでそれを感じてきっと怖がりますよ。お腹にビンビン答えてさ、あいつらは無線装置そっくりですもの。ヘムレンさんは柱のてっぺんで前後に体を揺すぶり始めましたが、慌てて叫びました。わしゃ落っこちてしまうよ。もっと早く、もっと早く、もっと小刻みに揺すぶって、とスナフキンは怒鳴りました。ヘムレンさんはやっとのことでやけくそに体をゆすぶりました。するとニョロニョロたちはようやく足の裏になんだか気味悪いものを感じたらしく、ざわざわと不安そうに動き出しました。そして次の瞬間にはあの野ネズミたちと同じように慌てて逃げていってしまった2、3秒の間に林の中の空き地は空っぽになりました。みんなが林の中に逃げ込んでいったことはスナフキンには足の感じでわかりました。ニョロニョロがそばをすり抜けていくときにはまるでイラクサが触ったみたいにチクチク足を刺したからです。ヘムレンさんは草の上に滑り降りましたが、すっかりへたばっていて、うめくように言いました。やれやれ、ムーミン一家と暮らすようになってからは、ろくなことがないよ。いざこざに巻き込まれたり、危険な目に遭うばっかりじゃ。落ち着きなさいよ、ヘムレンさん。なんと言っても、あなたはずいぶん幸せじゃないですか。こう言ってスナフキンは慰めました。いまいましいニョロニョロどもめ、懲らしめのために気圧計はもらっていくよ。こうヘムレンさんはぼやきました。そっとしといた方がいいな、とスナフキンが忠告しました。しかしヘムレンさんはピカピカ光る大きな気圧計を柱から外して
意気揚々と脇の下に抱えていました。さあみんなのところへ帰ろう。わしゃとてもお腹が空いたよ。二人が浜辺に帰り着いた時、他の者たちはパンケーキとムーミンパパが作ったマグロを食べていました。ヘイとムーミントロールが叫びました。僕たちはもう島を一回りしたんだぜ。向こう側にはすごい崖があって、まっすぐに海に落ち込んでいたよ。それからいっぱいニョロニョロを見たよ。少なくとも100匹はいたぜ、とスニークは話しました。あいつらのことは二度と言わんでくれ、と深い思い入れでヘムレンさんは言いました。わしはあいつらには我慢ができんのじゃ。ところで、まあここへ来てわしのぶんどってきたものを見てくれ。こう言ってヘムレンさんは誇らしげに気圧計をテーブル掛けの中央に置きました。まあなんてきれいに光っているんでしょう。時計かしら、とスノークのお嬢さんが聞きました。いや気圧計だよ。これを見るとお天気が良くなるか嵐になるかわかるんだ。時によってはとても便利なものさ。こう言ってムーミンパパは気圧計を見ていましたが、急にひどく真面目な顔になって言いました。こりゃあ嵐になるぞ。大きな嵐、大きな嵐、と心配そうにスニフが聞きました。自分で見てごらん。気圧計は00を指している。これまで下に下がれんとこまで行ってるんだ。こいつが我々をからかってるのでなければね、とムーミンパパは答えました。しかし気圧計がからかってるのだとはどうも思えませんでした。金色のもやはいよいよ濃くなって、木と灰色の混じった霧になり、水平線の方の海の色は不気味な黒みを帯びてきていました。急いで家に引き上げなくては、とスノークが言いました。まだ早いわ。私たち向こう側の崖をよく調べる時間がなかったもの。それにまだ水を浴びてもいないじゃないの、とスノークのお嬢さんが言いました。もうちょっと待って様子を見たらどうなの。島を発見した途端にすぐさま引っ返すのは残念だもの、とムーミントロールは言いました。しかし嵐になったらどうにも動けなくなるぜ、とスノークは愉快そうに言いました。そんならなお素晴らしいや。いつまでもここにいられるんだもの、とスニフは叫びました。おとなしくせえ子供たち、わしは考えなくちゃならん。こう言ってムーミンパパは浜辺まで降りて行ってくんくん風をかぎ回りました。それから東に西に北に南に頭を向けて、額にしわを寄せて考え込みました。遠くでゴロゴロやりだしました。雷だ、うわどうしよう。スニフが泣き声を出しました。水平線上に怖いような雲の峰が現れました。それはどす黒い青い色をしていて、小さい明るい綿毛のような雲を前の方に飛ばしています。時折ものすごい稲光が海の上を照らし出しました。島に残ろう、とムーミンパパが決定を下しました。一晩中、とスニフが哀れっぽい声を出しました。多分ね、じきに夕立がやってくるだろうから急いで小屋を作らなくちゃ、とムーミンパパは答えました。冒険号は浜の高いところまで引き上げました。それから林の外れに
船の帆と毛布とで急いで小屋を作りました。隙間にはムーミンママが苔を集めて詰めました。スノークは雨水がよくはけるように小屋の周りに溝を掘りました。みんなあっちへ走りこっちへ走りして荷物を安全な場所に移しました。その間にも雷はどんどん近づいてきました。木々の間を小さな風がため息をつきながら不安そうに駆け抜けます。僕が岬へ行って天気がどんなだか見てこよう。こう言って砂付近は帽子をしっかりと耳の上まで下げると出て行きました。それからたった一人で岩山の一番外れまで走って行くと、いかにも楽しそうに大きな玉石に背中を持たせかけました。海の姿はすっかり変わっていました。今では黒っぽい緑色をして白い波頭をしきりに追っ立てています。岩という岩はまるで鱗みたいに黄色く光っています。おごそかになりとどろきながら雷は南の方から近づいてきます。それは海の上に真っ黒い帆を広げ空の半分を覆っています。稲妻は不気味な矢をしきりにきらめかせました。嵐のやつ、まっすぐに島をめがけてくるぞ。こう思って砂付近は興奮と喜びで身を震わせました。帽子のつばの下で目をぐりぐりやりながら自分が空高く雲の上を走っていくところを想像しました。おそらくさっとひらめく稲妻に乗って海の上へ飛んでいくつもりなのでしょう。もう太陽は隠れてしまい海の上は灰色の幕がかかったみたいになって横殴りの雨がたたきつけています。日が暮れるまでにはまだ何時間かありましたけれど、あたりは一面闇に包まれてきました。砂付近は身を翻すと岩伝いにぴょんぴょんと飛び跳ねて帰りました。テントに帰り着いたのはちょうどいい時でした。というのはもう重たい雨の粒がしきりに風にむち打たれて炎を打ち始めていたからです。スニフは雷を怖がってすっかり毛布にくるまっていました。他の者たちはみんなくっつき合って背中を丸めて座っていました。テントの中にはヘムレンさんの植物の標本の匂いがプンプン漂っていました。途端にみんなの頭の真上で凄まじい雷の音がして、小さい避難小屋は幾度も幾度も目のくらむような稲光で照らし出されました。雷はまるで大きな汽車みたいに空中をゴロゴロ転がり回りました。海はまた海でこの上もなく大きな波をこの離れ島にぶっつけました。海の上にいなかったのは本当に幸いだったこと、まあなんてお天気でしょうとムーミンママは言いました。スノークのお嬢さんはブルブル震えている手をムーミントロールの手の中に差し込みました。ムーミントロールはとても男らしい気持ちになって、僕はどんなことがあってもこの人を守るぞと心の中で誓いました。スニフは毛布をかぶって泣いています。いよいよ頭の上に来たぞとムーミンパパが言いました。その時さっと凄まじい稲光が島を照らしたかと思うと、すぐ続けて何かを引き裂くようなものすごい音がしました。どこかに落ちたぞと
スノークが言いました。まったく少しひどすぎました。ヘムレンさんは頭を抱えて座り込んでもそもそ言いました。厄介なことが起きるんだ、いつでも厄介なことが起きるんだ。ようやく嵐は南の方へ移り始めました。雷の音もだんだん遠くなり、稲光も次第に弱くなって、とうとう雨の音と岸に砕ける波の音が聞こえるだけになりました。さあ這い出してもいいぜスニフ、もう終わっちゃったよ、とスナフキンが言いました。スニフは毛布の中から這い出してくると、大きく伸びをして耳をかきました。あんまり大騒ぎをしたので少しばかり決まりが悪かったのです。今何時？こう言ってスニフが聞くと、8時近くだろ、とスノークが答えました。そんならそろそろ寝なくちゃ、夕立に飛んだ邪魔をされたわね、とムーミンママが言いました。だけどどこに雷が落ちたか探してみない？きっと面白いよ、とムーミントロールは言いました。朝にしなさい、とムーミンママは言いました。朝になったら何もかも探検して、それから水浴びをしましょう。島は今ずぶ濡れになっていて、何もかも灰色で面白くありませんよ。ムーミンママはみんなを毛布の中に押し込んで、それから自分でも眠りにかかりました。枕の下にハンドバッグを押し込んで、外では嵐がまたもや怒り狂い出しました。今では波の音に不思議なざわめきが混じっていました。カラカラと笑うような声、誰かの走り回る足音、そして海のずっと遠くでは大きな鐘がいくつもいくつも鳴っていました。スナフキンはじっと横になったまま世界を回り歩いた時のことを思い出しながら、夢うつつにその音に耳を傾けました。もうじき僕はまた旅に出るんだ、と心の中で思いました。でもすぐというわけではありませんが、はい、今回はここまで。まだまだ続くからチャンネル登録をして待っててね。